陛下。心配。少し休これ式の。しかし、陛下。敵襲。なかなか素早い。逃がさんぞ。いまいまし。わしが死ん、レオン。わかった。どうやらし、あまり時間がかかよし。そっか。かの者に風のごとき軽さを、力がみなぎってく。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。さあ、さあ、行くぞ。
どけ。時間がない。この地、平和な。陛下の足を突破されたか。小僧、
加減などできんぞ。やりおるわ。小僧先へ進み、負けるわけにはいかん。それ、俺に耐えられるか。押しましよ。バルガス、これ以上はやらせ。バルガスよ。よくもバルガスをやってくれ。